あ、やっぱいた。
れそうだけどな。下に落っこった。うわー、小さくねえところが味噌じゃん。
らい外れた。られた、見切られた。7分8分だけど見切られた。アゲイン、あれ我慢の勝利じゃ。
早でやんのやめてくれよ